今食欲の秋になってるんですが、でもどうしても痩せたいあなたに朗報です。以前に紹介したの段階的の痩せ方について、最初の段階は糖分ゼロというの段階で、それについてより詳しく説明したいと思います。まずは糖分を体にいい糖分と体に悪い糖分と分けましょう。基本的に体にいい糖分は自然から糖が入っているものです。例えば野菜やフルーツなど。体に悪い糖分は化学反応によって作られた糖です。その中ではあいにく炭水化物も入ってます。特にパンやご飯にも糖が入ってます。それを信じないなら、できるだけ長くパンを噛んでください。あるいはご飯一粒を噛んでみてください。それを噛んだら噛むほどだんだん甘くになるのでは。それこそが化学反応によって作られた糖です。もちろんアルコールもそういった化学反応に作られた糖を使ってるのに、体に悪い糖と言っても良いです。麺類も同じく、小麦粉から作られているの麺は体に悪い。逆にそばやオートミールなど、あとは酵素玄米によって作られたのものは自然に体から吸収して消化し、体に健康的な主食になります。じゃあご飯とかパンをやめたらいいわけ？もうラーメンもダメですか？正直言うとダメです。でもポイントは、一気に全てをやめるではなくて、段階的に手放しやすいものを手放す。例えば毎日チョコレートを食べてるのだ、そのチョコレートには糖が入ってますか？なら、その糖が入ってるチョコレートを 80% のチョコレートとか 90% のチョコレート、かなり苦いですけど、あまりたくさん食べられないし、ただ糖も非常に少ないです。あとは、もし毎日ケーキを食べてるのあなたには、その毎日ケーキを2日ごと、3日ごと、1週間ごとなどに減らしたら、どんどん手離れになります。ただし、そういった食離れするときには、常に自分の体の反応を見てください。体の反応はゼロだったら、完全に食離れしてもいいし、少しした反応があったら、少しずつ減らしたらいいんです。食離れがすごく厳しく感じたら、同じの段階をより長く維持した方がいいかと思います。そんな風に自分が思うの体に悪い糖の食事から徐々に離れれば離れるほど、体も元気になるし、自分も自然に痩せるようになります。今度やってみてください。